松田です。この選手は縦への突破が非常に素早いものがありますが、パスを選択、後ろから水戸が来た、水戸俊介、新潟に漂っていた停滞ムードをこの20歳の水戸が振り払いました。ホーム15位の新潟、今中央にいるんですけどね、水戸の位置、ここから誰にも疲れない位置から斜めにランニングして入ってくるんですよね。相手の背後をつきながら、もうこのランニングですよね。そして小見のワンタッチ、それに対して飛び出して水戸の思い切りのいいシュート、この小見のワンタッチも良かったですね。多分小見触ってたと思うんですよね。水戸が